はい、このトレーニングはですね、基本的に敏捷性、いわゆるアジリティでいいんですけれども、やはりそういうドリブルで抜く動作だったりとかですね、あとはストップしてからのターン、基本的に全身のトレーニングになります。で、基本的にそのトレーナーが見る際にですね、ちょっと一回ですね、このマーカーがあります。で、例えばここから一回ちょっとこっち側にジャンプしてもらっていい？せーの、トン。で、ここでしっかり支えられるかどうか。で、この時見るのが頭の位置を見ます。で、あとはですね、この膝とつま先のところがまっすぐになっているか、で、あとは膝の筋肉が緩いと足首がこうぐにゃっとなるケースがあるので、そこも含めてしっかりと軸足を意識しながら、せーの、ポン、せーの、ポンですね。で、あとはこの時にですね、重心がもう前に行かないようにして、必ず横から見た時は足と頭一直線ですね。はい、行こうか。よーい、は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 い、ラスト行こう。はい、 OK、 ナイス、ね。いくつかブレたところがあったんですけども、練習することにしっかりと体で覚えていくので、これがもう怪我の予防につながっていきますので、これもアップの中で入れるような形にしてください。皆さんどうでしたか？頭がぶれずに行えましたか？基本的には頭がぶれないようにしっかりとお尻の筋肉、特に横の筋肉になるんですけども、そこでしっかり支えるということと、そこに連動して太ももの筋肉と、あと足首周りですね。ただ膝の周りの筋肉がやっぱり弱いと足首にグッと負荷をかけられないので、やはり足首の捻挫が多くなります。で、基本的にはその頭のぶれから膝の筋肉が弱くなって足首の捻挫につながるケースもあるので、しっかりと頭がぶれないお尻、太もも、足首、そういうところをつけていかないと、それがパフォーマンスにつながらないので、しっかり頑張ってこのトレーニングを行ってください。